はい。スラムダンク、好きなセリフ、名言。今回は、川田雅史をご紹介したいかなと思います。山王工業3年生の川田雅史。全国でナンバーワンのセンタープレイヤーですね。高校生ではナンバーワンです。大学生でも叶うやつはいないんじゃないかって言われるぐらいの、とてもすごいプレイヤーですね。彼が心の中で言った一言ですね。それは、山王対湘北。その時に言ってます。それは、あれ、まだいる。これはどういうことかというと、ゴール下で川田がシュートをしようとした時に、もちろん桜木花道がジャンプしてブロックしてくるわけですね。その時に、ワンテンポ遅れて、桜木がジャンプするんですよ。もちろん川田もジャンプしてシュートしようとするんですが、普通の選手でしたらもう着地してますよね、相手は。でも桜木花道はまだいるんですよ。これは何かというと、要は滞空時間がすごい長い。そこで言った言葉が、そう、あれ、まだいると。で、その後に、また言うんですね、川田が心の中で。長いこと宙にいるんだなぁと。だいぶ長いですからね、滞空時間が。着地するや速攻の先頭を駆け抜ける脚力。ブロックにフルパワーでジャンプした後、あれだけのダッシュは波じゃできねえ。誰もそんなこと見てやしねえだろうが。桜木の才能を認めた瞬間ですよね。川田もすごいプレイヤーだからこそ、桜木花道の才能を、まあ、分析できたっていう、はい。誰も見てやしねえだろうがっていうところもまたいいですよね。はい、以上です。皆さんも好きなセリフがありましたら、ぜひコメントください。次回はですね、お待ちかねの流川楓を言ってみたいと思います。次もぜひ見てください。それじゃあ。